まだちょっと今日はスチールギターのアランさんもご一緒なので、そう選んだ曲もちょっとトラディショナルな曲とかをね一緒にやりたいなと思って今回ちょっと多めにね選んできたんですけれども、最後の曲もですねちょっとトラディショナルで私の大好きなジェノア・ケアベさんねディジェノア・ケアベさんという、素晴らしい歌手の方がよく歌ってるのが私大好きな一曲なんですけども、パッパリナラヒラヒをねお届けしたいと思います。そして、今日はね先ほど戻っていただきましたけれども、イル先生にも最後に一緒に踊っていただければなと思っております。イル先生、いらっしゃった。よかった。ということで最後に1曲、パッパリナラヒラヒをお届けしたいと思います。